기도로 준비해 왔기 때문에 마이클 선교사님 이 이야기가 너무 선명하게 들어왔어요. お祈りをずっと3年間して待っていた最中でマイケル宣教師との出会いでした。だからね、説明された時になんかすごかったんです。 그래서 우리 딸을 데리고 시작했어요. 一番最初に生徒になるので、子供1人、娘1人連れて始めました。 우리 딸이 가서 저 캠프를 통해서 완전히 바뀌었어요. うちの娘がキャンプを通してね、完璧に変わりました。 BTS 아세요? BTS 내 딸이 BTS에 빠져서 핸드폰에 사진이 만장. BTS にね、夢中になって、うちの娘のね、電話の中にはね、BTS の写真が一番 2박 3일 캠프가 끝나고 2泊3日のキャンプが終わりました。 쓸데없는 곳에 자기가 이상으로 살았다는 걸 알고 다 지웠어요. 2泊3日の後に彼女はね、今まで私はね、虚しいことを苦情として生きていたということが分かって全部削除しました。 스스로. 自ら。 그리고 굿즈들도 다 버리고 그 BTS の関連しているグッズ、それを全部捨てました。 그리고 하나님의 나라라고 얘기를 하기 시작했어요. 神の国をね、やたら言えるようになった。 하나님 나라에서 내가 누구인지를 생각하더라. 神の国にいる自分の立ち位置を考える子になって。 2박 3일 캠프 안에 벌어진. いいですか？2泊3日で起きたことなんです、これ。 우리 딸을 보고 나서 제가 더 확신을 가졌어요. うちの娘のね、変わり様を見てね、私はね、確信につきました。 저는 영어 선생님으로 30년간 일했어요. 私はね、英語教師として 30년 동안 아이들이 망가져가는 것을 봐왔어요. その教育現場において30年間、私はね、子供たちの壊れ様をずっと見てきたんです。 그 중에는 크리스찬인데도 クリスチャンの子もいた。 복음을 모르고 福音を知らない。 우리 딸처럼 그렇게 우상에 빠져드는. うちの娘と同じように空情に酔いしれている子がいた。 그런데 2박 3일 캠프 동안에 하나님의 나라를 심어주는 이런 캠프가 この2泊3日、そのキャンプの間に神の国がね、植え付けられている。 국제학교가 많이 있습니다. 한국에. 韓国にはね、インターナショナルな学校が 크리스찬 국제학교도 많습니다. で、クリスチャン国際学校もたくさんあります。 그렇지만 복음을 심어주는 크리스찬 국제학교는 드물어요. 福音を植え付けるクリスチャンのアカデミーは本当に少ないです。 그리고 저희는 미국의 대학까지 갖고 있기 때문에 そしてこのアイアン聖教会はアメリカに大学まで持っていますので、 복음으로 세워진 아이들이 福音によって建てられた子供たちが 하나님의 나라를 바라보며 神の国を見上げながら 나 자신만을 위해서 사는 것이 아니라 自分自身のために生きるということで 하나님 나라 백성으로서 神の国の民として 하나님 나라를 어떻게 세워갈지에 대해서 神の国をどのように立てていくかについて 자신의 시간을 쓰고 自分の時間を捧げ 자신의 모든 것을 드립니다. 自分の持っているその全てを捧げ尽くすことを私は見ます。 집에서 엄마가 밥 챙겨주고 모든 걸 다 해줘야 될 나이잖아요. 今娘がね、娘の年というのはもう家でもうよしよしされて何から何まで全部面倒見てもらうその年です。 자기 자신만을 보기에도 시간이 부족하죠. そしてね、自分自身だけを面倒見るのにも時間が足りない。 그런데 우리 아이들은 공부하고 このアイムの子たちは勉強します。 스스로 빨래하고 청소하고 모든 것을 다 掃除洗濯全部します。自分の分。 전에 국제학교에서는 영어 성적을 올리기 위해서 영어 공부를 굉장히 많이 시켰어요. 前の勤めていたその学校では英語の成績を上げるためにもう一層死んでおりました。 미국으로 많이 보내기 위해서. アメリカにいかにたくさん行かすか。 그런데 저희는 먼저 하나님의 나라를 씹습니다. でもね、私たちは一番最初に教育ではなく神の国を私たちは植え付けます。 하나님을 만난 아이들은 다르게 삽니다. 神と出会った子供たちはね、一変するんですね。 자기가 리더이고 自分がリーダー。 하나님의 나라를 세워가야 하는 선교사라고 생각하고 삽니다. 自分が神の国を地上に置いて立て上げていく宣教師としての認識で生きているんです。
그래서 우리 딸이 세워지고 うちの娘がね、立て上げられました。 리더로서 세워지니까 その娘がね、リーダーとして立ったんですよ。 캠프를 통해서 한 명 한 명 아이들이 왔어요. キャンプを開いたら、そのキャンプの中で一人一人、一人一人、 그 중에는 부모가 이혼한 아이들, その中にはね、片方だけの親、 마음이 아픈 아이들, 心がね、痛まれている子、 왕따 당한 そ 아이들, していつも除外されている子、 그런 아이들이 한 명 한 명 와서 하나님을 만나기 そしてね、 시작했어요. 訳ありの子たちが一人一人来て神と出会い始めた。 그 안에서 아이들이 리더요 선교사로 세워져 가는 것을 또 보았어요. その中でね、本当に訳ありの子だったのに、一人一人がリーダーとして宣教師として立て上げられていくところ、私はこの目で見ました。 1년 동안 저희 딸 한 명만 있었어요. 1年間で学生、うちの娘一人、 네. 그리고 우리 딸이 세워지고 나서 うちの娘が立った。 한 명 한 명 와서 2년 만에 20명이 됐어요. 2年が経った後に20名になりました。同年代。 네. アーメン。 한 명이 중요해요. 一人が大変重要です。 여기 오신 분들은 다음 세대를 살리기 위해서 하나님이 부르신 선택한 분이라고 저는 믿습니다. 私はですね、ここに来られた先生方を次世代を起こすために主が選ばれた、特別な器だと私は信じております。アーメン。 저희는 3년 동안 사례비가 없었기 때문에 빚더미에 살았습니다. 3年間私たちはね、一切の謝礼をいただいてない、ずっと祈って耐えていたので、借金に借金を積みました。 제가 영어 공부를 시키면서 돈을 벌 수가 있었지만 하나님이 하지 말라고 해서 私は英語教師として働けばいくらでもね、稼げたんだけど、神様がするなって言ったので、 기도하며 3년을 기다렸어요. 祈りながらね、いつでしょうか、いつでしょうか、祈りながら3年間待ちました。 더 이상 못 기다리겠어요 하면 누군가가 생활비를 주셨어요. もう年間ですよ。ピンポーン生活費が来るんです。 그리고 마이클 선교사님 만났어요. で、その後に、その忍耐の後にマイケル宣教師がありました。 그래서 그 안에 모든 것이 다 있었어요. ですね、私が追求してずっと願ってずっと待ち焦がれていたものがマイケル宣教師と会った時に全部ありました。 저 설명 들은 거는 만들어낸 것이 아니라 皆さん、この説明を受けたのは誰かが作ったものではないんです。 17년 동안 직접 사역을 하시면서 만들어진 결과예요. ですね、17年間訳ありの子たちを抱えて、そしてね、その子たちと一緒に寝起きをしながら主からいただいたノウハウなんです。 그래서 이제는 저희가 그대로 따라가기만 됩니다. だからですね、もうすでに先行って苦労を全部してくれて、結果だけを全部残してくれたので、いただいてついていくだけでいいんです。 네, 하실 수 있습니다. できます、皆様。 네, 그래서 돈 한 푼 없이 빚더미 가운데 마이클 선교사님과 함께 사역을 하다가 부산 토부라는 6층 건물을 하나님이 주셨습니다. ですね、お金なし、借金だけで始まったんですよ。それなのに、2年経ったのには、부산東部というこの建物を出されました。 몇 평이셨습니다? 300평. 6층 건물인데 6階建てです。 총 400평 정도 全部で 돼요. ね、400ぐらいの、그 건물을 살 때는 빚만 잔뜩 있었습니다. 建物を買う時はね、借金がだけでした。 그런데 하나님이 다음 세대를 살리기 위해서 그걸 사라는 마음을 주셔서 次世代のために買いなさいという心が与えられたので、次世代のために。 부모님, 저희 부모님의 권사님께서 사시던 집을 내놓으셨어요. 私の親であられるね、本さんに長老、女の長老ですね、が自分の家を出してくれた。 네, 집이 4억이면 교회가 8억이에요. 家を売ったら4億だとしたら、教会はその倍の値段なんです。 집을 팔아도 살 수 없어요. 家を売っても買えない。 빚만 있는 집이지만 借金だけの家ですけど、 그런데 팔리지도 않았어요. 그 집이 팔리지가 않아 살 수가 없는 상황. 大い집이요。 예. それなのにお母さんがね、気持ちよくね、あ、いいよ、これ売ってから買っていいよって言ったんだけど、この家が売れない。
그런데 하나님의 은혜로 양쪽에서 대출을 해서 올 대출로 8억을 올 대출을 해서 건물을 샀어요. いいですか、神の恵みがそこにありまして、ね、ここの家、お母さんの家で融資を受けて、そしてこの建物、ビルの名前で融資を受けて、8億が与えられて購入できます。 일단 사고 自己資金ゼロ。 그런데 6개월 후에 그 집이 그때 팔았으면 안 됐을 거잖아요. 6개월 후에 그 집이 2배로 올랐어요. その6ヶ月後、登録ごとに2倍に上がったんですよ、そのビル。 6개월 후에 6ヶ月後。 거기가 무슨 지역이래요. なんと 모르는데 か地域わからないで買ったんです。 광안리 근처, 해운대 근처 집이에요. これが韓国の、釜山のすごい有名どころのヘウンデというね、この海辺があるんですけど、そこの地域にあるんですが、 2배로 올라서 2倍になりましたので、 그런데 자에게는 욕심이 있었어요. 私にはね、ある欲がある。 바닷가 근처에 있는 아파트라서 노후에 어머니가 돌아가시면 그 집에 난 살고 싶었거든요. お母さんが住んでいるところが海辺の近くにあるので、景色がいいところ、老後ね、私もそこで住みたいと思っていたんです。 그런데 어느 날 하나님이 너 그 집이 그렇게도 좋으냐 하시더라고요. ある時ね、主がね、あんたそんなにその家がいいんかい？ 근데 저는 이제 하나님의 집에서 아이들과 함께 먹고 자는 게 행복했습니다. その時ね、もう私はもうすでに帰られていて、神の家で子供たちと一緒にね、寝起きするのがもう大好き。 학생들과 같이 여학생들과 자고 남학생들과 같이 자고. 今どうなってるかって、女性軍と一緒に私は寝ます。男性軍と一緒に寝ます。 아이들과 사는 게 너무 행복해요. 子供たちと一緒に住んでるのが幸せで幸せ。 사단에게 빼앗길 영혼들을 저에게 맡겨주셔서 함께 살아가는 게 너무너무 행복해요. 私に預けてくださらなかったら、サダンのね、餌食になっていた子供たちを私にくださって、一緒に寝起きすることがもう楽しくて楽しくて。 네. 함께 자주면, 함께 있어주면 아이들을 지킬 수 있잖아요. 私がね、一緒に寝て、一緒に起きれば子供たちが寝る。 우리는 애굽의 광야 생활하는 하나님 백성입니다. エジプトから出てきて、今ね、アラノで神様に無条件的に頼りながら生きるアラノのためなんです。 많은 그리스도인들이 광야에 살아야 합니다. 多くの、ね、キリスト者はアラノで神のみを見ながら生きる生活必要です。 그런데 광야에 살면서 내 자녀는 잘 키워보겠다고 そのアラノでの生活をしながら自分の子供だけを掴んで、この子何とかしなきゃ何とかしなきゃ。 애굽의 옷을 사입히고 エジプトの洋服を買って着せる。 애굽의 가방과 애굽의 신발을 사신기고 エジプトのカバン、エジプトの、ね、履物を買ってね。 애굽의 문화를 배우게 하기 위해서 광야에서 애굽 학교로 보냅니다. このアラノで神のみと生きるべきアラノなのに、アラノからわざわざエジプトの方に子供を留学させてるのね。 하루 종일 사단의 애굽의 문화에 침략당한 아이들을 子供たちが外に行って、もう目で耳でもうあらゆることを通してエジプトの文化に接するんです。 밤에 집에 와서 예수님 이야기를 저희가 전합니다. で夜ね、帰ってきた時に主はキリスト生きておられる神の御子って言うでしょ。 이미 세계관이 점령당했기 ね、 때문에 彼らの思考力が世の世界観で全部もう染められている。 충돌이 일어납니다. 子供が言っていることを親は賛成できない。親が言っていることを子供は賛成できない。そこで衝突が起きる。 어린아이는 따라옵니다. 부모의 말대로. 子供で小さい子供だとね、ついてくるんですよ。行くよって言ったら。 조금 크면 もう少し大きくなって。 자기 뜻대로 할 수 있는 나이가 되면 自分のね、思いのまんま何でもできる自由を手に入れた時に、 화려한 애굽의 나라로 갑니다. ね、華麗なエジプトの国にね、自分から進んでいく。 부모님의 하나님, 나의 하나님 아니다고. ね、ママパパの神様でしょ、私の神ではない。 그래서
이런 공동체가 일본에도 꼭 생겨서 私たちのような回復された共同体、これが日本にも必ず起きて、 이 건물에서 하루 종일 でこの建物の中で一日中 찬양하고 賛美して、 먹고 食べて、 같이 자고 一緒に寝て、 지역 선교하고 地域選挙して、 이렇게 하면 이 지역이 살아나고 이 교회가 살아날 こ 것입니다. の地域の子供たちがね生き返るんですね。それでこの教会がリバイバルされるんです。アメン。 아멘. 한 명이면 됩니다. 一人で大丈夫。一人で大丈夫。 그렇게 저희가 해서 지금 저 아이들이 된 겁니다. 一人娘と一緒にやって今の共同体ができたんです。 아멘. 感謝します。 감사합니다. 궁금하신 거 있어요? 何か聞きたいことがあったら言ってください。すみません。さっき先生方はいると、もう携帯だけがいいっていう感じだったんですけども、英語がまずできないっていう感じで、 영어로 모든 수업을 하시는데 저기 아까 마이켈 조 선교사님께서 선생님 여기 안에 다르니까 네, 네. 그렇게 말했어요. 영어가 안 되는 애들이 여기 안에 있는 선생님들하고 어떻게 커뮤니케이션을 하면서 공부를 할 수 있을까요? 네, 워싱턴 크리스천 스쿨이라고 줌으로 수업을 하는데 내일 아침 9시부터 1시까지 저희 아이들이 수업을 하니까 지켜보시면 알 거고요. ね、ワシントンクリスチャンスクールという学校があるんですね。で、9時から1時まで、学校授業があるからどのように授業が展開されているかそれを見れば皆さん分かると思います。明日はね、先生の働きがありますのでマイケル・ジョー先生の働きがありますので彼らがその、一緒に働きをします。だから明日は午前中の授業がないです。 레벨별로 수업이 시작됩니다. レベル別に授業が始まります。 영어는 언어기 때문에 공부가 아닙니다. 皆さん聞いてください。英語というのは言語であって勉強ではない。 언어는 시간이 반복되면 누구나 잘할 수 있습니다. 言語というのは反復される時間さえあれば誰でも上達する。アメン。 워싱턴 크리스천 스쿨 시스템이 하루에 4시간씩 영어로 선생님이 계속 공부를 시켜서 석 달만 지나면 아이들이 다 할 수 있게 돼요. どの子でも3ヶ月経つとね、その先生の言ってることが分かるらしい。 아이들마다 수준의 차이는 있지만 皆さん子供がね全部受け入れる時のそのレベルの差はあります。 6개월, 1년 되면 누구나 잘할 수 있어요. 6ヶ月1年だった時にはもう見つかれるようなことになります。 우리 아이들이 4월에 필리핀으로 가서 넉 달을 있다 왔습니다. 4月にフィリピンに行って4ヶ月間いました。 워싱턴 크리스천 스쿨 본부가 필리핀에 있습니다. ワシントンクリスチャン本部がフィリピンにあります。 오프라인으로 필리핀으로 가도 되고 オフラインでフィリピンに行ってもいいし、 줌으로 수업해도 됩니다. ズームで授業を受けてもよろしい。 아이들이 넉 달 갔다 오고 난 후에 4ヶ月フィリピンに行ってきましたよね。 영어 실력이 많이 늘었습니다. 英語がねもう見違えるほど上達していました。 영어는 언어기 때문에 얼마나 노출되느냐에 따라서 실력이 성장합니다. 英語というのは言語ですからどれだけ自分がね英語に露出されているかによって上達も決まります。 신앙, 생활 信仰生活 이걸 하다 보면 어느 세월에 학습이 되고 있는 걸 보실 수 信 있습니다. 仰と生活を、中心にやっていったらいつの間にか学習の方ができている。 IM 교육 메커니즘이 신앙, 생활, 학습 순서가 있습니다. 信仰、生活、学習この順番があるんですよ。언어가 어느 정도 된 우리 아이들이 이렇게 선교를 마음껏 나올 수 있습니다. 言葉がある程度できるようになった子どもたちが今日みたいに自分が行きたい国に選挙に行きます。 조금 문법이 틀려도 단어가 틀려도 괜찮습니다. 文法そして単語が違ってても全然構いません。 하나님이 주시는 담대함으로 틀려도 막 복음을 전합니다. 영어로. 神様が与えてくださったね大胆な心を持って間違った単語でねもう福音を伝えます。 그래서 영어는 전혀 문제가 되지 않습니다. 英語というのがね問題になって妨げになったことはありません。
いいですか？はいはい。はい。 네. ちょっと知的障害のようなハンディキャップの知的な人っていうのは子供っていうのはどうでしょうか。 지금 그 IME 시스템 안에 지적 장애가 있는 아이가 있습니까? 네, 몇 프로도 정도는 있습니다. 몇 퍼센트가 있습니다. いや今ちょっと一人考えてるからもう高校入ったんだけど、ちょっとメンタル的な、あとはインテリジェンスでちょっとある意味ちょっとハンディキャップを持ってる感じなんですね。 지금 한 아이가 지금 중학교에 들어갔는데 그 지적 능력이 좀 떨어지지 않을까 하는 걸 하는 게 조금 보이는 아이가 있는데, そのぐらいだったら全然平気だと思う。 반복. 反復だから。 그러니까 이 1년 후에 한 학년이 끝나고 2년 후에 한 학년이 끝난 진급 제도는 하나님이 만든 교육 제도가 아닙니다. 1年ごとに上に伸びていく、これは神様が作った教育制度ではありません。 지금의 교육 제도가 만들어진 건 100년도 되지 않았습니다. 今の教育制度というのは、出来上がってから100年経ってます。 어떤 친구는 중학교 3년 과정을 2년 만에도 끝낼 수 있습니다. 中学3年の課程はある子は2年足らずに終わる子もいる。 어떤 친구는 4년을 걸려서 해도 됩니다. ある子は4年かけてもいます。 1900년대 산업화 때문에 이렇게 학년제를 만든 겁니다. 1900年代の産業化時代によって学年制度というのが確立され 찰리 채플린의 모던 타임즈 영화 아세요? チャーリー・チャップリンのモーダンな時代がありました。 그것은 사회를 비판하는 영화입니다. 社会を非難するね、そういう映画ですよね。 생산을 많이 하기 위해서 사람을 생산을 위한 그 도구로 만든 겁니다. 生産をたくさん生産力を上げるために人を生産力を上げるための道具として描かれている。 19년을 공부하면 나가서 생산을 해야 될 사람을 생산의 도구로 본 것입니다. 19年間勉強してから次は生産する道具として出来上がった人を風刺している。 하나님은 우리를 목적으로 부르셨지 도구로 부르지 않으셨습니다. 神様は私たちをね、目的に沿って呼んだだけで道具としては呼んでいない。アメン。 아멘. 우리는 그 제도로 하나님의 방법으로 교육합니다. だからこのアイムというのはね、その制度で神の方法で教育をします。 그래서 미국의 그 IM USA의 필라 대학교에는 アメリカの IM USA ピラ大学では 디드 프로그램이 있습니다. リードプログラムというのがあります。 고1이 끝난 아이는 高校1年が終わった子どもたちは 고1 끝나고 필라로 갈 수가 있습니다. 高校1年しか終わってないのにピラ大学に入学できる。 고2, 고3, 대1, 대2 대학교 2학년 과정까지 4년이 필요하잖아요. 大学2年まで1年ですよね。高校1年で2年3年大学1年2年それで全部4年必要だよね。 4년 과정을 30학점만 이수하면 대학교 2학년 졸업하게 되니까 20살에 대학교 2학년 30確定というのを獲得すれば、大学が卒業できるんですね。だから20歳で大学は卒業できる。 디드 프로그램이 있는 필라 대학이 저희와 MOU이기 때문에 ディドプログラムを組んでいるピラ大学が私たちと MOU を組んでいますので 빠른 학습이 빠른 아이들은 学 그렇게 갈 수 習能 있습니다. 力が速い子たちは早く20歳でも大学が卒業できる。 시간을 아껴서 하나님 앞에 헌신하게 합니다. 時間をね、勤しんで、そしてね、惜しんで、神の前に得た時間、儲けてしまった時間を神の前に捧げる。 이번 졸업생 중에 정혜나라는 학생이 있습니다. 今回の卒業した子供の中でチョンヘナという子がいます。 내가 가르치던 학생. 私が教えてた学生さんです。 토플 10점. トペル、どうすれば10点。 공부를 하라면 자는 아이. 勉強しなさいって言ったらね、見事になる。 7살 때부터 가르쳤습니다. 7歳の時から私教えたんです。 그런데 공부를 하지 않는 아이. 勉強絶対しない。
그랬는데 고3 때 高校3年の時 제가 IM을 만났잖아요. 私が IM に出会ったでしょ 그 친구를 IM으로 데리고 そ 왔어요. の子をね IM に連れてきま 공부도 못하고 す勉強できない 학교도 안 다녔어요. 学校も行かない 학교 적응을 못해서 학교를 안 学校で 다녔어요. 適応できないから学校も途中やめていた 그래서 그 친구를 고3 때 IM에 넣었어요. 高校3年くらいの年の時に IM に私 저 캠프를 쫙 했어요. でそれで 캠프를. キャンプを全部させました 아이가 마음이 바뀌고 생각이 바뀌었어요. そのキャンプを通して子供の心と思いが変わりました 그러더니 필라 1기가 열린다는 그 광고가 나왔어요. ピラ1期生を募集するというね広告がありました 고3이 끝나면 대학교를 가야 되잖아요. で高校3年終わったら大学行かなければならない 토플 10점 갈 학교가 없습니다. トエク10点韓国では行く学校がない 그러나 필라에서는 필라 1기생은 신앙생활 하나님을 사랑하는 아이를 뽑아주었습니다. ピラはねキリスト教の素晴らしい学校なんですね信仰と生活の面だけを見て神様を愛するかどうかを見て入学を許可してくれた 어느 날 해나라는 친구가 저에게 와서 하나님이 미국 가라고 마음을 줬다고 가겠다고 했습니다. その後私のところに来てね神様がね私にねアメリカ行けって言ってるから私アメリカ行きます 내가 정말 힘들었습니다. それ聞いた時は 주님께서 말씀하셨니? それで聞きました本当に主が言ったのかな 해나가 말했습니다. その子が言いま 네, したはい 하나님 말씀하셨어요. 神様は行けって言ってました 정말 힘들었습니다. 本当かな本当かな 그래서 하나님이 가라고 하면 가라고 했어요. でそれで私ね自分で責任を負えないので神様本当に行けって言ったかはいじゃあ神様行けって言ったんだから行け 그래서 갔어요. その子行きました 그런데 가서 석 달 후에 전화 왔어요. 3ヶ月後にね電話があったんですよその子が 집에 돌아갈래요. お家帰りたい토플 10점이 영어를 공부하는 게 너무 힘들었어요. トエク10点しかないやつが英語でアメリカの本場に行って勉強するのは辛くて辛くて辛くて 너무 힘들어요. あまりにも辛いです 울면서 맨날 전화 왔어요. 泣きながらね毎日のように電話がかかって 저는 한마디만 하면 돼요. 하나님이 가라고 했잖아. ね私はね一言だけでいいんですよ神様が行けって言ったんでしょ 그러면 거기 있어야 해요. ならそこにいるべきだよ 그렇게 1년이 갔어요. 1年が経ちました 토플 70점이 됐어요. トエク70点になりました 그리고 또 1년이 흘렀어요. もう1年が過ぎました 지금 미국의 대학교 3개, 4개, 5개가 붙었어요. あの子ねアメリカの大学 세계 22 대학 国家賞ね合格したの世界20番以内のところ 몇 개 붙었어요? 4개 붙었고 지금도 또 5개 넣었는데 그것도 그 학교에 그 장학금도 받고 20도 그러니까 세계 26위, 34위인 미국 대학을 붙었어요. 世界26、34っていうこのね世界ランキングの学校に4カ所で合格したんですね。そしてもう1カ所も今合格したんです。 지금 여러 개 중에서 고르고 있어요. 어느 학교 갈지. 今たくさん合格したので、どっちがいいか神様教えての状態。 할렐루야. 할렐루야. 하나님이 하십니다. 하나님이 나사를 받아. 저는 힘들다고 할 때 하나님의 말씀을 기억하고 참으라고 했어요. もうね、神が言ってたでしょ。引退してって言ったんです。 하나님이 하십니다. 神はする。神はなさる方なんです。アメン。 돌도 깨서 집어넣었어요. 石頭そんなの割ればいいじゃん。主は割ります。割ってから入れます。アメン。 머리를 여십니다. バカン入れます。アメン。 그래서 우리 친구들이 공부 못하는 친구들에게 계속 하나님의 살아계신 증거가 됩니다. そしてね、そういった訳ありの子が来て、それでもうすごい状態になったので、神が生きておられることの証人になっています。子供たち。 하나님을 만나면
神と出会うと、 내 삶을 하나님께 드리게 되고 私の生き方を神様に捧げるようになります。 그 아이는 그걸 견디면서 공부를 해냅니다. 神と出会ったので、そこから失望して離れることなく耐え忍びながら希望に向かっていくんです。 전 영역의 선교사로 세워집니다. あらゆる分野において宣教師としての、資質を備えられたものとして立て上げられていきます。 간호사 선교사로 看護師としての宣教師もいるでしょう。 결혼해서 엄마 선교사로 結婚して、お母さん宣教師として、 저희처럼 교육 선교사로 私たちみたいに教育宣教師、 각 하나님의 나라의 전 영역의 선교사로 세우는 게 저희의 목표입니다. 神様のその全ての領域において必要な宣教師としてくまなく私たちが配置されるのが私たちのね、使命なんです。アメン。 같이 합시다. 一緒にしましょう。 아멘. じゃあ次の方。はい。歩夢は24時間一緒に過ごすっていう話を聞いたんですけど、例えば先生たちは牧師夫婦ですよね、地方教会の。それとどう両立していくんですか？ 아유미 지금 얘기를 들으니까 24시간 가이드로 같이 생활을 하신다고 들었는데 또 목회도 있잖아요. 그래서 또 목회하고 어떻게 양립해 나가고 계시는지요? 목회는 목사님, 디렉터는 사모님. 今回はうちの夫なる牧師さんがディレクトとして働くのは私です。 그리고 세워진 리더들이 학생들을 중간에 私たちが全部管理をするということは一切なくて、立てられている何人の中にリーダーが一人いるんですね。リーダーが全部束ねていく。 아침에는 워싱턴 필리핀 선생님들이 아이들을 1시까지 수업을 진행해 주고요. 1時まで朝9時から1時までフィリピンの先生たちが、授業を続けてくださいます。 점심 식사 후에는 お昼の食事の後、 목사님과 제가 아이들에게 트리플 스쿨, 子供たちにトリプルスクールと 복음 제자 소명, 福音弟子使命この3つのね橋 심화 훈련을 信 시킵니다. 仰訓練をさせるだけで全部教材があります。 그리고 나서 청소하고 체육하고 아이들이 스스로가 SDL 셀프 그러니까 자기주도 학습을 합니다. 自分主導学習として、清掃もします、洗濯もします、そしてやらなければならない楽器なんかも自分で練習します、足りてないところの勉強も自分でします。 스스로가 하기 때문에 우리가 해줄 일이 없습니다. 自ら全部やるので私たちがねなんか手を貸せるということはありません。 잘못하고 안 되는 아이들을 기도해주고 상담해주면서 ね、ちょっと違うなっていうことだけを見つけたら、私たちが、アドバイスをしてあげてできるようにこう力を貸す、それしかしません。 저녁에도 스스로 자기가 하루 종일 했던 것들을 공부한 걸 다시 한번 공부해보고 책도 읽고 운동이 필요한 아이는 스스로 운동도 하고 運動が必要な子は夜運動するし、学習が必要な子は自分で学習をするし、 예배를 위한 찬양 연습도 하고 礼拝のための賛美の練習も自らします。 스케줄이 이렇게 돌아가기 ス 때문에 ケジュールがそのようにして、必要なことに対して自分が何をするかを中心に考えて練習したり費やしたりしているので、あんまり手がかかず 잘 먹여주고 一番しなければならないことはね、今もう食べ盛りなので 방향을 잘 よ 설정해주고 く食べるようなこと、それとね、方 리더를 세워놓고 向性をよく教えること、リーダーになる子を見つけて立てること、 그렇게 하면 이렇게 돌아가. それだけをすれば今皆さんが見た通りのことが起きます。 토요일 캠프를 위해서 주중에 시간을 헛되이 쓰지 않습니다. 土曜日にどっかしら手助けをするキャンプがあるんですね。行って同世代の子たちをリーダーしなければならない。そのために自分の働きがあるから、普段の時間を無駄に使わない。 공부도 해야 되고 勉強します。 운동도 해야 되고 運動します。
그렇기 때문에 시간을 굉장히 아껴서 써야 사역 준비까지 할 수 있습니다. 自分それぞれの働きがあるから、その働きのために勉強も自分のね、こういう音楽も全部勤しんでやりますけれど、自分で時間管理をしっかりしながら自分の働きのために蓄えていきます。 선생님이 시키는 대로 수동적으로 사는 게 아니라 先生がこうしなさい、ああしなさいというね、そういう形ではありません。 일어나 공부해 먹어 起きなさい、家で毎朝そうだよね。 똑바로 해 勉強しなさい、ご飯食べなさい、ちゃんとできないかい。これね、もう全世界で 그렇게 하면 못합니다. こういうことがね、こだまする家というのはね、子供する。 트리플 수업을 통해서 하나님의 나라를 배우고 알게 된 아이들은 トリプル授業というのを通して神の国を学ばれた子供たちが 그리고 필리핀에서 시온이 때문에 일본을 품고 기도했던 아이들은 でフィリピンに行ってシオンと会ってそして日本を抱いて、ね、祈っていた子供たちは 일본이 이렇게 열렸을 때 제일 먼저 제가 가겠습니다. 日本にマイケル朝鮮宣教師が行くことになったよって言った時に一番最初に名乗り出たんですよ。私たち行きます。 그렇게 해서 여기 오는 겁니다. でそういうことがありまして日本からここまでたどり着きました。 여기 오기 위해서 퍼포먼스도 준비하고 기도도 해야 되기 때문에 ここに来るためにはパフォーマンスも準備しなければならない、祈りの準備もしなければならない。 놀 시간이 없습니다. ざれて遊ぶ時間ありません。 공부도 해야 되고 勉強、 사역 준비도 해야 되고 働きの準備もしなきゃいけない。 이성을 생각하거나 もう良くないこの理性にこう思いがふけたり、 BTS를 생각할 시간이 BTS を 없습니다. 考える暇ない。自分が BTS だもん。 이렇게 사역을 하고 나서 아이들이 하나님의 마음을 품습니다. この働きのことで働きを終わった後に子供たちの心の成長がすごくわかるんですよ。神の心をね持つ。 그 기쁨을 발견합니다. そしてね、神の働きをした後に与えられている喜びが彼らの中にあるのが発見できます。 그래서 아이들이 스스로 움직입니다. 自らが動くんです。 그렇게 할 수 있게 만들어 게 이 IM의 모든 시스템입니다. そのように変えられるように変えられるってこれが全部作られている。 공부부터 시키면 나중에 하나님을 떠납니다. 勉強中心に子育てすると神から離れる。 하나님을 먼저 만난 자가 공부를 하면 하나님을 떠나지 않습니다. 神を先に出会った者が勉強すると神を離れることはない。 순서가 잘못됐습니다. これね、世の中の教育の順番が間違っている。 토플 학원에 200만 원씩 내고 공부합니다. トエックを良い点数を出すために日本円で20万円を毎月払いながら勉強して 그렇게 공부시켜서 미국 보내면 교회 안 갑니다. あんなに勤しんでね、もう全てをね、もう本当に尽くして勉強させてアメリカに行きました。アメリカに行ってから教会には 헤나처럼 토플 10점 하나님의 말씀대로 움직이는 아이는 ヘナちゃんのようにトエック10点、そして神様が行けって言ったからね、もう防具にも先生に行きますって、本当に神が豊かいなんて、その状態で行った子は神を離れる。 하나님의 나라를 위해서 자기의 능력을 쓰려고 기도합니다. で自分がね、もともとできなかったという誰が見ても分かる、自分も分かる。だから自分にある能力というのは自分のものではなく神から受けたまったものだという認識がすごいんです。 걸린 학교 4개 중에서 今ね、合格した学校4つの中で 어느 학교를 나와서 돈을 잘 버느냐 どの学校に行って私の稼ぎ一番よくしていこうか 어느 학교가 더 높은 학교냐 どの学校が一番レベルが高い学校か 그것이 선택의 기준이 そ 아닙니다. れがね、彼女の選択の基準ではない 기도합니다. 祈っている 하나님 어느 학교가 저가 가야 할 학교입니까? 主よ、私がね、どの学校に行くべきでしょうか 어느 학교를 제가 가길 원하십니까? 主よ、あなたは私がこの合格した学校の中でどの学校に行くことを願われているんですか 이렇게 하나님의 방법으로 살아가는 걸 알려줘야 할 의무가 우리에게 있습니다. このように自分で決定しなければならない決定事項に対して神の方法で御心でそれを望むそこまで教えるのは私たちの責務です。
해나같이 하나님을 먼저 아는 자가 학습이 안 돼도 필라로 갈 수 있게 길을 만들어 놨습니다. ヘナちゃんのように学習ができなくてもね、トイレ10点しかなくても、まずは行けるような道備えがもうできているんですね、この学校は。 목사님들이시 센세 먼저 하나님을 만나게 해 주십시오. 先生たちね、お願いです。神様とまず先に出会わさなければならない。 대학 세계 인류 대학 가는 길은 열려 있습니다. 大学はね、行きたいと思えば、ね、見心にかなった一流のところに誰でも行けます。そういうことです。はい。じゃあ、はい。また質問があったらください。はい。英語、他の教科、数学とか、数学、英語、他のもう英語で、まずそうです。そうでそのなんていうかしら、成績を誰がわかります言ってること。はい。저기 있잖아요. 지금 뭐 묻고 싶어 하시냐면 다섯 교과를 전부 영어로 하시잖아요. 네네네. 영어로 하는데 그 영어로 한 공부한 것에 대한 성적은 어디에서 누가 채점을 하시나요? 그건 필리핀 문교부에 정식 등록된 국제학교 워싱턴 크리스찬 국제학교가 거기 선생님들이 모든 관리를 다 해주셔요. フィリピンにある国際学校というのがあるんですけれど、そこにいる先生たちが教科ごとに学習の成績を全部つけます。 30만 원밖에 안 해요, 그게 월. 그리고 필리핀 문교부에서 정식 허가난 인가가 난 국제학교이기 때문에 거기를 졸업하고 나면 국내 국외 어느 학교든 원서를 넣을 수 있어요. そこはれっきとした国際的な認可を持っている学校ですので、そこを卒業したときに国内国外問わずどこでも自分の実力に応じて留学ができます。 그래서 고3까지 워싱턴 크리스찬 스쿨로 졸업하고 高校3年までの課程を워싱턴スクールで卒業して 일본 학교나 미국 학교나 전 세계 어느 학교에 대학 입시가 가능하고요. 日本の大学でもいいですし、またアメリカでもいいです、ヨーロッパでもいいです、全世界どこの学校でも入学が可能です。 아니면 저희 필라 대학으로 가셔도 됩니다. もしちょっと実力が足りないなと思っても、神様に対する意気込みだけがあるんだったら、ヘナちゃんみたいにフィラ大学、ね、に行ってもよろしいと思います。 필라 디드 프로그램을 이용하시면 フィラディードプログラム、これを私たちが使えば 4년 과정을 2년으로 할 수 있어요. 4年の課程を2年で縮めることができます。 저기 우리 딸이 있어요. 今 고1. 日来ているこのチームの中に私の娘がいます。 중1 때 그 아까 리더로 세운 중1 때 IM 들어온 친구예요. 中学1年の時に歩みに来た子です。 디드 프로그램으로 올 1월에 미국에 필라 입학합니다. ディードプログラムによって例年の色で、예. 来年の1月にフィラに行きます。 고1 17살. で17歳の子です。 그래서 지금 2달 후에 미국 필라로 지금 입학할 예정입니다. 2ヶ月後には彼女はアメリカのフィラに行きます。 디드 프로그램. でディードプログラム、これを使っての入学です。 그래서 워싱턴으로 12학년까지 하고 원서를 넣어도 되고요. ワシントンスクールに12年生までやって、そして大学にね、入ってもいいですし、 고1 마치고 고2 때 대학교 1학년으로 들어가도 됩니다. 高校の1年生を終えて、高校2年生の時にフィラに行ってもいいですし、すみません、フラ進学校ってことですか？違います。違います。 신학대학이에요. 필라가. そうだ。 필라, 예, 신학대학. 미국에 5개가 있고 100년 된 학교. アメリカに5カ所にあって100年経った学校です。はいはい。そうです。 필라가 기둥. フィラというのは 오아스 야긴. オアズとヤギム 기둥. の意味です。 크리스찬 학교. キリスト教の学校です。 4년제 학교입니다. 4年生の大学です。 근데 거기서 2학년 후에
이게 편입을 하는 거는 과가 지금 한국의 고신대학교나 이런 신학대학으로 보시면 돼요. 그래서 다양한 과로 갈 아이들은 다 편입을 해서 지금 MIT라도 MIT를 간다든지 이렇게 지금 다양하게 가고 있는. 例えばそこに入学してそのまんまね進学大学の卒業する子もいるだろうし、じゃなく私はねコンピューターをやりたい、私は医学をやりたい、私は何々をやりたいと思った時に他の学校の方に留学できる、編入できる、それを全部できます。クラスするそのぐらいの単語や。ええ。それで今日合格通知を皆さん見ましたよね。で見た子たちはピラで勉強してた子供の中で、私はやっぱ他の学校に行って自分の専門性を固めたいという子供たちが合格したっていう合格通知です。 이걸 열어주신 이유는 하나님이 다음 세대를 살리기 위해서 IM에 열어준 거예요. ね、こういったことが至るところにおいて開かれたということは何ですか。IM が今やっているこの教育方針というのが神様の御心にかなっているから主が道を開いています。 IM USA의 의 목사님이 계셔요. IM USAに行くとギという名前を持っている先生がおられます。 미국의 35,000평의 교회와 학교를 하고 계시던 3万5,000数の教会と学校をもともと持っていた뉴저지. ニュージャージーの方に。 예. 그런데 그 목사님도 저처럼 그런 과정이 있었어요. 私というその先生にもね、主がね、静まって黙ってなさいっていう時がある。 예. 그래서 그 목사님도 마이클 선교사님의 그 영상을 보고 다니엘 기도에 マイケル宣教師のその映像を見たんですね、その先生が。 미국에서 한국으로 오셨어요. アメリカからね、韓国に飛びました。 그래서 여기 이렇게 미국이 열리게 된 거고. そしてそのアメリカの方もね、もう本当に一瞬で全部開いた。 의 목사님은 30년 전에 미국으로 건너가신 홍대 미대 출신이세요. 美術をなさった方で、韓国一流のその大学本でというところで美術を専攻した方なんですけれど、アメリカの方に30数年前に行けてるんですね。 30년 동안 하나님이 준비시키셔서 30年間アメリカの学校において席を置き、そして準備をさせてくださった。 여러 가지 학교를 했지만 계속 아이들이 실패했어요. いくつかの学校のシステムを立て上げて、そしてキリストにあって子供を育てようと思っていたんですけれど、その教育方法が全部失敗した。 공부를 열심히 시키면 하나님을 떠나고 勉強を一生心で教えると神を離れる。 그 많은 그 실패 속에서 IM을 만나시고 だから学校というのは成績中心に選ばれるので、信仰を教育をさせると勉強がおろすか、勉強をさせると信仰はおろすか、だから全部失敗したっていう。 그래서 지금 IM에서 보신 이 컨퍼런스 하신 그대로 따라가시면 지금 IM USA의 아이들이 60명 있어요. IM USA の方にこの短い時間にもう送られた子供が60名います。 2019년, 2020년부터 시작했어요. 2020年から始まったことなんですけれど、60名の子たちが 2년 정도 됐죠. 2年足らずですね。 대학생인데 뭐 술이나 뭐 이런 파티나 이런 데 빠지지 않고 미국 뉴저지의 교회를 다니면서 이렇게 캠프를 합니다. 彼ら大学生なんですね。もう一人として自由人なんですけれど、小さい時からこの土壌の中に彼らは育っているので、アメリカにいてもアメリカのこの金曜日からパーティー文化なんですよ。でそのパーティー文化に陥ることなく、彼らは何をするかで、金曜日をイエス・キリストで盛り上げようをやっていて、アメリカの教会を転々としています。 캠프하면서 공부하면서 토플 10점이 세계 미국의 여러 대학을 합격했어요. 時間がないような気がするでしょ。キャンプしなきゃいけない、勉強しなきゃいけない、練習しなきゃいけない、いつ勉強するのって言ったじゃん。神様はね、勉強できない頭を割ってでも入れるって割ってでも入れる。だからトエック10点の子が今アメリカのね、もうそうそうたる大学に、ね、4カ所全部合格している。 화장하고 술 먹고 파티하고 시간을 그렇게 쓰지 않고 もう化粧に老けてお酒飲んでパーティーに行ってね、そういうことに時間を使わない。
하나님 나라를 꿈꾸며 열심히 공부해서 神の国をね夢見ながら一生懸命勉強するんです。 하나님 나라를 꿈꾸며 살아갑니다. 神の御国をどうすれば地上に下ろせるかな、どうすれば下ろせるかなって、それを思いながら彼らの一日一日は過ごされている。だから尊い中に入れればいいと思います。 IM 이 사역은 누구든 성공할 수 있습니다. IM のこの働きは皆さんがするさえすれば誰でも成功できる。アメン。 아멘. 아멘. 시작만 하시면 됩니다. ね、皆さんが始めればできるんです。アメン。 기차가 철도가 놔진 대로 있으면 가잖아요. この線路が作られればね、ちここは行くじゃん。行くじゃん。 트레인이라는 게 기차지만 훈련이라는 뜻도 있잖아요. トレインというのは汽車でもあるけど訓練という意味もありますね。 자, IM에 이미 트레인을 놨습니다. IM がもう線路を全部作ってくれました。 다음 세대를 살리고 교회를 살릴 수 있는 이 모든 기차가 IM에 있습니다. 次の次世代を起こす、そして全てのことを生かす、このシステムのもろもろがこの IM の中にあります。 그대로 따라오시기만 하면 その 됩니다. 通りついてくればいい。 아멘. アーメン。 한 명의 리더가 세워지는데 안 될 것 같다고 생각이 많이 들어와요. 사람이 많이 들어요. 一人のリーダーを立てられるかな。 될까 안 될까. どうしようできるかな。これがもうすごいんです。すごいんです。 반드시 됩니다. 必ずできます。アーメン。 네. 저희도 됐어요. うちの娘一人で始まったんだよ。私たちができたんだよ。 저희는 나이도 많고 뭐 돈도 없고 先ほど私が申し上げた通り、私たちはね見た通り年も年なんですね。で金なしなんですね。なし借金があって始まったことなんだけど、今は6階建てのビルを 도와줄 스텝도 없고 助けてくれるスタッフもいなかった。 그래서 기도하고 하늘만 봅니다. だからこそね、主をね仰ぎ見るしかないので、主よ主よ。 그래서 꼭 같이 하셨으면 좋겠어요. 皆さんがね本当に立ち上がってこれをね開いてほしいと思います。アーメン。 네. アレルヤ感謝します。はい。例えば日本でこのシステムでやる、そうすると世界のIM宣教会のネットワークの中の一チャーチっていうことになるんですかね。 그게 아니고 일본에서 이제 본부가 생길 거거든요. 네네네. 본부가 생기는데 그 본부 세계하고 본부가 다 연결돼 있고 또 세계하고 각 교회가 다 연결돼 있냐. 네네. 日本に本部ができるので本部と世界は全部つながってる、そしてその一単体も本部と通してこう全部世界とつながっている、そういうことです。 지금 40개가 이렇게 연결이 돼 있고 그리고 전 세계로도 연결이 돼 있어요. 저희 지금. 先ほどの話の中で世界12カ所にベースがあるって言ってました、そして中近東はどこどこ東南アジアのフィリピンとかそういうふうに言っていましたよね。だから本部があってまた日本本部があって韓国本部があってということなんですよね。でもこれが全部はつながってる。 미국, 필리핀, 대만, 탄자니아 5대양 6대주에 5大洋6大種に全部つながりを持ってできます。 한국에는 지금 40개가 있고요. もう完全に育ったのは韓国では40カ所、あと今始まったところは20カ所あって60カ所あります。 이렇게 준비하고 있는 학교가 60개 정도 지금 준비를 시작했습니다. 목사님들처럼 60개가. 또 60개가 네, 네, 60개가 지금 준비 중. 40カ所がもうすでに出来上がっていて、20カ所が私が行った時は準備中で60カ所が今準備中。 어제 전국대회 하고 제가 왔잖아요. 昨日ね、私はね、全国大会をしてから今日本に来ました。だからね、私行って帰ってきてね、1ヶ月経ってないんですよ。もう韓国の先生たちがね、もうこぞってやりたい。だから例えばね、いわゆるノンデノミネーションっていうんですか、単立、だからうちなんかは割とやりやすいかもしれないけど、だから安倍先生みたいな大きな日本の教団とか入ってると、ちょっとその辺の
それは教団との安倍先生の教団と安倍先生の教会のこの活動内容については先生と教団の関係なのね。じゃあ例えば私が先生の教会の方でそれがやりたいと思ったら、それはそれで先生の思いでそれができるかどうかっていうのは教団の方に許可を得なければならないんですか？ああ、大丈夫ね。手伝います。 따로 또 같이. どういうことかって言ったらね、一箇所一箇所がしっかり同じシステムでやってるんだけど、あえの良いところは出来上がるまでずーっと応援する。 그러니까 여기 모이신 분들이 같이 시작을 하셔서 같은 공간에서 해서 한 리더를 다 하나씩 세우면 그때 갈라지죠. 例えばの話、一箇所でどっかでやります、みんなでやってからそこでリーダーシップを立てたらそのリーダーシップを持って分かれるということも考えてる。 그래서 따로 또 같이. だからみんなの力が必要な時はみんなでやろう。そしてみんなで力がもうこう出来上がった時にはね散らされよう。 인큐베이팅 시스템. インキュベーティングシステムっつってね、できてるところがインキュベーティングのシステムで中に入れて自分たちの洗いざらいを全部見せて、そしてそこで人を育てる、育てた人を独立させる。というのはね、いいシステムだなと思って、自分とかできてもいろんな教団の先生いろんな知り合いがいるんで、やっていいもの、教えていいものなのかどうか。いやで教えるためにはただ単に教えるということではないんです。でそういうことではなくて、教えるためにはまず自分ができなきゃいけない。教えるってちょっと上からのことじゃなくて、こういうのありますよ、教えてくださいっていうのは OK かどうかなっていう。それはね、多分OK だと思います。でもOK だからつって始まるっていうことではなくて、そうだった時にはみんなで日本も初めてやるのでみんなでやる。みんなでやって、そしてもうできるとこから独立させていく。どんどんそういうことがいいと思う。ご飯の時間がそうです。はい。はい。すいません。네네네. 감사합니다. 옵니다. 옵니다. 자, 리바이벌が来ます。日本に来るリバイバルが来ます。せーの。